おはようございます。今日も、昨日から続き雨がずっと降ってます。こんだけ、雨の降り続くキャンプも、初めてですかね。はい、今日の朝もコーヒーからスタートしたいと思います。今日はですね、いつも行くスタバさんからですね、試飲でいただいたカチカチブレンドっていうのかな、こちらを今日は引いて飲んでいきたいと思います。昨日の残りのスープを使って、今朝のパスタを作っていきたいと思います。水に浸しておいたパスタの麺です。
匂いする。うわ、カニ噛まれた。カニ噛まれた。嘘。ほんと。いるんだ。いるんだ。うん。うん。うん。やばい。服の上から噛まれた。マジですか？うん。足のところ。